たまに山田さんの知り合い住んでるらしいね、言ってたね、言ってた。あ、規制になるのかな、うわーってなってるのかな、怖いね、確かに。うわーって叫んでるとこピンポン行ったら怖いね。なんだよなんだよこの声ってなるでね。君が君がアラブ席やとか、ね、うるさくてじゃない。あ、確かに警察呼ぶか。うん、でかいんだ声が、そんなでかいんだ。無理か。あ、刺されたりするしね、いきなり。警察も怖いよな、規制がすごいんですけど。で、開けたらピンポン、デブ150キロのデブホモ大仏いきなりなるだな、警察も。まあ、通報があってきたんですけど、騒いでました、うん。だから配信者はやっぱね、防音がついてなきゃダメだよね。あー、ま、松平隣人に直接ピンポンされてる。あ、そっちの方がいいよね。住んでる人が分かってたらね、見たこともない人がうるさかったら怖いよね。隣どんなやつが住んでんだ、俺も分かんないね、隣の人どこ誰が住んでるか会ったことないね、うん。俺来た、ポスト入った、管理会社から、お前がなんかうるさいって苦情が入ってますって、近隣の方から。お前がってなんか文章に書いてあって、お前がなんとかなんとかって、恥ずかしいよね、あれ。四つやね、恥ずかしい。お前が文字に起こされてたのは恥ずかしい。お前があれは恥ずかしいわ。ポストに入ってた、聞こえてんだ隣の人、お前がって聞こえてんだね。そこだけしか聞こえないのかな。アラブ聞こえないんだ。アラブとは思わないもんね、さすがに。なんか言ってんな、お前がアラブって何やねんってなるよね。アラブ、その人ちゃんと伝えたんだよね。お前がって何か言ってるんですよって。お前がって隣で聞こえるんですよ。何なんすかあれ。お前がってずっと言ってるんですよ。夜中にね。お前がって。もう、気違いだね。もう。お前がさみたいな。喧嘩でもしてんのかなみたいな。お前が悪いんだろみたいな。喧嘩してんのこれみたいな。怖いよな、フワッチ知らなかったコールなのにね、アイテムもらってる時の。怖いね、深夜に。お前がアラブ石油ビリゲッツとかソフトバンク短くするか。お前がでいいかも。お前がラスコイでいいかも。短くする、長いんだよね。お前がって。お前がラスコイソーリアでいい、もうショートバージョンでいい。うん、長いんだよ。でも長くないと誰でも使っちゃう、誰でも真似されちゃう、そういうのがあるんですよね。パクられたくないですね。ショートにするとみんなやるでしょ、みんな流行っちゃうでしょ。だから長い方がいいんだよ。パクられちゃうから。パクられたくない。ね。真似されちゃう。真似するもん。バカが。どっかのバカがさ。音楽だってすぐパクるやん。どっかのバカが。うん。ね。どっかのドカソがさ、すぐパクるやん。トップワン。それでさ、前さ、俺の婦人部、ママにさ、そのコール言わなかっただけでさ、もう来るのやめたとか言われたことある。もう、せいちゃんにファンタ。だからコリンスかな、確か。コリンスに投げたのか。お前が言ってくれなかったから、もう行くのやめるとか言って。あ、そんなに大事だったんだと思ったね。やっぱりちゃんと言わなきゃダメだわと。結構大事なんだよ。
激しさをね。お前がトップワン、いやなんか迫力がない。もうガクがガクだからさ、そのままさめっちゃ投げてくれるからちゃんと言おうと思った。やっぱり大事だよ、コールは大事。それ楽しみにしてんだってママは。ちゃんと言ってくれ。いる僕の金太郎さん、僕のリスナーさんの金太郎さんでちゃんと言ってくれないとなんか嫌だっていう人いる。やっぱりそれ省略されたらファンタスティックで、ちゃんと言ってくれた方がいいの。金太郎さん言ってほしいの。金太郎さん、僕のリスナーさんの言ってほしい。やっぱそこはちゃんとお前がって力強く気持ちいい。やっぱ言ってほしいの。ちゃんとどっちでもいいの。どっちしっくりくる。やっぱそうだな。お前がどっちでもいいの。ちゃんと言ってほしいの。別に、あれ金太郎さん別になの。感情込めて目を見て言ってほしいの。嬉しいの、やっぱり。うん、もう飽きたのもお前側。会社名変えなくなっちゃう。変えないといけなくなっちゃう。飽きたら会社名にしちゃったのよ。それお前が会社名にしちゃったのよ。飽きたとかやめてね。やめてよ。特にもう変えらんないよこれ。会社名にしちゃったの無理よ。もうずっとだよ。死ぬまでお前がだよ。なんでこの会社名にしたのってなった時にそれでなんだってなるでしょ。コール、いつも一緒に行ってんの。俺と一緒に行ってんの。237号さん一緒にコールしてんの。ファンタ来た時俺と一緒にハモってんの。お前がって。嘘でしょ。マジかよ。めっちゃ意識高いやん。宗教だね、宗教。かわいい女の子かな。私もやってる。お前がって言ったの。かわいい声でお前がアラブ好きよってやってるの。ライジングさんダメ。もう変えらんない。会社名って変えれるんす。司法書士行ったら住所を変えるでしょ。会社名って変えれるの。司法書士で無理じゃね。会社名は一回潰さないと。会社名変えれんの。あれでもジャニーズ変えたべ。スマイルアップにしたべ。変えれるんす会社名って。インコも言ってんの。マジかよ。ヤゴ変えれんの。あ、変えれるんだ。ライジングサンするか。めんどくさいね。おいっ子がお前が、インコのやつあったらツイッターにあげてよ。リツイートするから。インコ本当なのそれ。吉本興業変えたの一時。知らん。そうなの。聞きたいね。リツイートするから。ライジングサム。ラーメン食いたい、うどん食いたい、ツルトンタン行きたい。ツルトンタン誰かいないかな。ツルトンタン一緒に行ってくれる子。クルちゃん大阪来てないっけ。クルちゃんまだ。くるみ大阪来たべ。もう来てないの。くるみツルトンタン行こうよ。くるちゃんまだ引っ越し準備してなかった。2月なんだ。まだか。来月か。誰かいねえかな一緒に行ってくれる人。
アムウェイ忙しいか。パルちゃん出よう出よう。ママ、リリーママ、ご近所さんだから行かないでしょ。配信できないもんな。ツルトンタン無理やんな。あそこちょっと敷居高くない？ツルトンタン。アイザーと行くか。アイザーとツルトンタン。アイザーは行かないね。小田さや。個室あったっけ。桃の波南にいるよ。愛沢と祝勝会。桃なな桃なな。なんなんだよ。いなくない？どこにいるの？あさってから来る。あいざ、じゃあ、桃奈々どこにいるの？桃奈々。桃奈々どこ？外にいるの？いなくない？じゃあ、ツイキャスね。いいですね。山田家じゃん。家やんか。くるちゃんに言うか。中村最近やってなくない？中村どうした？潰れちゃった？どうした？中村。中村くんどうした？死んだ？中村やってなくない？インフル？どこでもらったやん。 B 型？マジで？どこでもらったん？あいつ大阪来てなかった。危な、危なくてよかったマジで。どこでもらったの？変な席してた。インフルかよ、マジかよ、超怖え。さっき女の枠でコメントしてた。パスタもないね、ソースが。ね、今日は誰も一緒に行ってくれないから、これかこれかな。どっちかそれかこれ行くか。背脂行くか。醤油豚骨駒井くんが買ってくれたの。こってり醤油豚骨。
ちゃっちゃ。なんでケトルでお湯沸かしてるのに鍋でお湯を沸かしてるか不思議だなっていう人いない？なんでこいつお湯ケトルと鍋使ってんのって不思議でしょ？教えてよか？トッピングチャーシュー、おい飯テロ丼作らせこい。トッピングなんですね。シャウエッセン、あ誰かな、あー飯テロね、さだまさしよ。お前デートしてくれねえな、全然苦手かお前。全然デートしてくんねえじゃん。いつデートしてくれんだよ、お前。さだまさしよ。え？嫌いなんだろ、お前。いつしてくれんの、お前。自爆ばっかりじゃ、お前。舐めとんか、お前。え？嫌いなんだろ、お前。さだまさ、ノリ悪いもんなお前な、マジノリ悪いよこいつ。ノリ悪いんだよこいつな。ネタの方が好きじゃないじゃん。さだまさし、ノリ悪い女好きじゃないんだよ俺。グイグイ来てくれる女じゃないとつまんないんだよね。ハルちゃん全然事件じゃないよ、うん、ただ警察が来ただけ多分。だと思う。だってデートしたら襲わないよ。襲うわけないよ。さだまさしね、多分俺合わないと思うな。エッチが嫌いしてたら、エッチがめんどくさいしてたら、エッチが。俺エッチ嫌いな子は好きじゃないんだよ。エッチが好きな子が好きだから、うん、めんどくさいんだって。エッチが冷めてんでね。だって女ってさ、一緒にいる時の楽しみってセックスでしょ。セックス嫌いってじゃあなんで一緒にいるのって誰だよ。セックスのできない女って本当に価値がないよ。価値が、ああ意味がね。女友達でいいじゃんねえ。温度差があるでしょ、温度差が。うん、意味がねえから。セックスできねえ女とか、えちゃんか。おっと、えちゃんって配信した？してない？翼の件やんないとな、えちゃん。えちゃんのやつやってあげないと、翼がまだ好きだって暴露したけど。
えちゃんが通知取ってる人いない？まだやってないの？あれから。ずっと死ぬまで、死ぬまでやる。あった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 。これ乗せなきゃダメだ。乗せないと。トイレする。何分これ？5分。これってどんぐらいなんだろうな、茹で時間って。もういいのかな？もういいのこれ？まだ？もういいのこれ？浮いてきたら浮くのこれ。3分じゃまだじゃん。もういいの？浮かないよね。大丈夫？本当？さっきラーメン食ったっけ？記憶がない。チャーシュー代わりに。チャーシュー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 。プレミアムラーメン。これで。これプレミアムになって、ちょっとグレードアップ。プラチナプラスしか食べれない。最強のラーメン。最強。最強ラーメン。これでおにぎりがあったら最強なんだけどね。おにぎりが。これおにぎりがあったら、ね、最高だねこれ。マヨネーズ、マヨネーズ、チキンマヨネーズ、白米ない、持ってない。あれね。虚しくなんだよね、あの佐藤のご飯って。ザ一人暮らしみたいな、なんかあれ嫌なんだよ。虚しくなっちゃう、寂しくなっちゃう。事件があったんだよね、ハルちゃん家で。本当に私が悪いです。なんで？で、まあそのまあこれね、あの引っ越しとかってな言われるかもしれないんだけど、あのうちのマンション、あの1年未満で解約すると違約金が生じるんよね。だからその私もあの内覧、その今のお家を内覧した時になんかお泊まりすると思えんかったから、ちゃんとあの確認は取ったんだよ。構造、そのマンションの構造とかもどうですかっていう風に聞いてね、うん、まあでも私あの税金とかで、ちょっといろんな用事があって広島に帰るから3月ぐらいに。でけん、そのことも含めて、あのうちの仕事帰り、これから弁護士にね、ちょっと話をして、警察が来た、この家に帰るんだよね。今回通報した方とか迷惑かかってる皆さんに、もしもね、その謝罪をする機会があれば、まあ、その弁護士さんとか通したら多分教えてくれると思うから、
まあ、ちょっと今回通報した人と前回通報した人合わせて、ね、謝罪する機会があればなと思ってるんだけど、そう、出ていくのもだって車でやった方がいいね。車かホテル、イベラスする配信者は確かに、いや一応確認は取ったんだよ、あの防音ですかね、大丈夫ですかね、確認取ったんだけど、うるさいね。まあでもちょっと本当に弁護士さん通してでもね、謝罪はさせてもらおうかなと、謝罪したい。あ、さあちゃんお疲れ様です、ケーキ5個。あー、キーちゃん名前変えたね、ありがとう、ケーキ5個ありがとう。いやでも本当に今回は私が引き止めちゃったから本当に私が悪い、あの本当に私のせい、お前もらった、そうそう、お前、カラオケボックス、そう、カラオケボックス変わる変わる、お前が、ね、お前が体調悪いって、アラブ席をビリゲットマンソンマセット、うん、春変わりになってやってくれ、どんつきますか、最初は本当に悪くなくて、分かってて私がこれ見つけるから引き止めてるから、本当に合ってるか、うん、なんで弁護士なんだろうね、分かんない、いやだってさ、あるかもです、ちゃんが反対にかわいそうなんよね、だって嫌な思いでさ、ね、本当にかわいそうだと思う。キャンピングカー。うまい。いや、本当かわいそうだよ。謝罪はね、できたらな。まあでも、ね。びっくりしたのと、イベント終了直後でしょ、ね、でも本当私が引き止めたからね、うん、まあまあ、普通まずかね、いや、本当私のせいです、すいません、本当に私のせいです。あー、おにぎり食いたい、普通の声なら大丈夫だし、一応ペットも OK だから、おってるよね、っていう背脂、うん、なんか大丈夫、一っ子一人いねえよ、ね、でも本当私が引き止めたから、私のせいです、合ってる、あっ、まあいいや、おにぎり、おにぎり先か、そうや、イベント最終日、調整体育とかあんのか、だから体調が悪いって言ってたから行くのやめなって、家にいて私がお願いした、自分が悪いって彼氏にヘイト向けたりしない女は偉い、確かに、なんで自分が悪いってなってんだ、そうだからその話を、どんだけいい女なんだよこいつ、不動産には言ってたん、なんで自分が悪いのなんで、はるちゃんが悪いのに、いや本当次から気をつけます、本当に、体調悪いから引き止めてしまった、私が止めちゃったから、ん、引き止めた、本当体調悪いって言ってて、誰が、誰が体調悪いの、はるちゃん、気をつけます、私の先でした、引き止めるって何、家でやりなよって言ったの、楽器専用のドローンマンションじゃないと難しいよ、もうそれってあれじゃない、ピアノとか、はるちゃんはホテル行くって言ったけど佐藤さんが引き止めた、具合悪いんだったら家でやりなよって、カラオケでイベラしようとした、はるちゃんカラオケ行くって言ったんだけど頭痛いって言われたから家でやりなって、うん、ああなるほどね、それで苦情来ちゃったと、で私が悪いってこと、うん、佐藤さんのやってよ。
そういうことはめちゃくちゃいい女だな。いや、私がそのパルちゃんがホテル近く性格めちゃくちゃいいな、こいつ認めたから、うちが悪い。すごくね、ピュアだな。本当にあったかいものみたいな。うまい。いやすごい子だね。マジ性格いいな、こういう子がいいわ。アンチが、ただそのうちのお家まだ住所割れてないはずだからアンチはないと思うんだけどね。送迎なしで近いんじゃない。祝電、うん、他のやつがね、目立っちゃうね。いやでも住所バレてないからね。あ、車もないし立派。いやでもなんか管理会社の方にはこの間もあの話をしたんよ、電話で。その前回通報が入った時に管理会社さんの方に連絡取って、ちゃんとできるんだ、すげえ。でそのうちの親もね話をしてくれたんだよ、うん、ありがとうございます。純粋純粋。一軒家なんかよう借りないよ。まあでも配信者さんって基本大声に、なんか配信してたら声が大きくなりがち。なっちゃうなっちゃう。なんでみんな声でかいって。そうなんだ。うん、声でかいんだよ。でもその管理会社さんにその前話してるから、あの騒音ひどいんだったら連絡あるはずないよね、そっちから。スイッチ入っちゃうからね、熱くなっちゃうからね、イベントは、うん、騒音ひどいんだったらね、そっちから連絡があってもいいかなとは思ってたけど。あるのかな。だから防音確認して借りたんだって。夜勤高い、うん、その前回パルちゃん、パルちゃんのお家の時どんな感じだったんだろう。管理会社その時なんて言ってたの。一応防音にはなってるのでペットも飼えるし、リップいらねえよ、これ背脂で、すごいな、ギトギトや、うん、頑張れかね、帰ったよ。消食なんだ、僕最近。そうなの、屋上入った。ああ、そうなかったね、トラブル。眉が、はい、ミーコを訴えただと。嘘だろ。あ、父ちゃんの時も下から苦情来てたの。あ、そうなんだ。粘膜講座才能変わらシステム発動で、二窓。あのさ、あれは事件が2つあります。眉がミーコを訴えた。でも本当にだから、どうした。広島帰った時に、あ、僕の配信がいつもこんな感じです。どう、何の事件？あ、政治さんでも苦情入って警察に。忙しいですよ。株のデイトレと一緒です。どこの銘柄行こうかな。こっちの銘柄の方が上がれそうだなとか、いろいろ忙しいです。プロです。
マトロさんはなんかもう連絡しないよ、なさそうだし、展開あるんだったらこっちの方がまだ。これは、内容証明、訴訟じゃない。もちろん事件性はないですね、今日は。これぐらいかな。事件性なし。あってもないし、たくまえはないから、マジで。まあ、前はたくまのライン暴露されたから、あー、なるほどね。裁判に行っても、たくまのラインを暴露されたから、多分30万訴える、訴えるんだ。それだけで本当なのこれ、これ、本当なんす、うちの一緒にいる男とお母さんに、それが原因なんだ。そしたらお母さんはイラッとしたの、誰がな、何で名誉毀損、でも全部無視して訴訟してもらいな、LINE を晒すだけで訴えられるの100万。今さ、ちゃんと喋ってるとこだから後にして。そんなんでいけるの100万、精神苦痛、精神で苦痛だから今私のパターンだから、たくまのとこしないでとか暴露されて精神的100万、私がお前に言ってやるよ。ずっと揉めてたよ、LINE の暴露でペットの子だと思ってた。そんなことじゃないだろ、迷惑さ、いや分からん、えだろうな、本気でやってるから。LINE さらすくらいになるじゃん、 LINE 内容さめないと送らないよ。今だってタイミングじゃないよね、山田くん。個人情報でもあるから、起訴を起こされることもある。いや、わからん。マジで山田くんのことあんまり信用してないから。そうなん。ママにミーコがなんで眉と LINE の、眉とタケモの LINE 持ってたの、それな、なんで持ってたんだろう。なんで持ってたんだろう。訴訟になると、ミーコが100万とか、たくまが送ったんじゃね。私がバカで、どんな LINE の内容なんだろう。だミーコ顔変わりすぎじゃね。こんな顔だったっけ。めちゃなんかベッキーみたいになってんだけど、だベッキーじゃねこれ。何これ、どこいじったこれ。多分ね、20万とかがいいっすこれ。ベッキーやん。だから、あの、何もなんないし。顔変わったな。整形したのこれ、目を。このあ、整形した。ベッキーやんか。二重埋没法。ベッキー。この整形プラス加工。こういうのやんない方がいいんじゃない、訴えられましたみたいな。戦いたいなら弁護士変えな。あららららら、ら真っ向勝負やん。うつ病はバラされたし、真っ向勝負、住所もバラされたし、喧嘩です皆さん。で、あのママはバチバチの喧嘩です。ことに対してとかも、なんかもうしょぼいことでいいんでしょ。もうイラッとしたこと、ジハードです。